はい、こんばんは、村岡です。札幌に着きました。たくさん寝てましたね。はい、たくさん寝たら着きました。今回は桜マス釣りです。はい、浜さんも同じ便のはず。あ、痛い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 痛何す奇遇だね。どうした偶然。いやいや、同じ便なのは知ってましたけど。そうね、前後ろやったもんね。あ、浜さんです。浜です。よろしくお願いします。浜さんと桜マス、初桜マス、25年ぶりの北海道、スーパーガイドがね、多分北海道最強のガイドじゃないですか。多分北海道で一番釣ってる人多分思う。北海道のその釣りの知識すらないからジャークマンがどれほどすごいかが分かってないんだ。だってもうこんなばっかに自分ルアー別2個ですよ。これ1個やん。分かんないから、うん、ああそういうことね、うん、でももう俺も全然分かんない、うん、とりあえずブローウィンだけやる。ありがとうございます。楽しみですね。はい、頑張りましょう。頑張りましょう。よろしくお願いします。俺去年の12月に27年ぶりに回ったあれが、お、さっちゅりちゃんの、お、素晴らしい。ありがとうございます。これがネタ。ネタ。お、寒い。おー、ジャークマン来た。おー、ジャークマンです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう最強釣りカーだね、これすごいな。はい、では出発します。行ってきます。だいたいどれぐらい走る？ですね、だいたい3時間ぐらいですね。3時間おお、はい、10時半で、はい、本当もうちょっと早く着きたいんですけどね。ああ、そんな感じ。場所取りのため？そうです。そんな人が来る。明日月曜日だよ。狭いんですよね、やっぱりできる場所が。その磯のポイントっていうのが、うん、やっぱりその、まあ、我々が3人乗れば、うんうん、まあ、もう十分もう終わっちゃうような。もう終わっちゃって、じゃあその磯に立てるかどうか。そこが例えば一等地、うん、でその隣が二等地。なるほど。二等地も釣れるんですよ、うん、まあ、撮影するんだったら一等地3人並べた方が、うんうん、あの非常にいいかなっていう部分があって、撮影のことも考えると、まあ、そういうところね、はい、点がありますね。じゃああれだ、札幌一番ないかも。何ですか、ラーメン。札幌ラーメンだ。それかわしてください。それかわしてください。釣ってから。釣ってから釣ってください。7人ぐらい。はい、いきなり磯に着きました。はい、磯、イエーイ。これが鱗？鱗。これ桜マスの鱗？でかい、そうよね。でかそうね。鱗もでかいよね。60センチぐらいありそうな。え、ジャークマン、これ1匹分？1匹分だと思う。あ、まず恐ろしい。でもこっちにもあるし、こっちにもあるし。もう2匹ですよ。墨跡見たイカの。ここだけ鱗離れてるってことはプレッシャーですよね。ほんほん。だから杭がめちゃくちゃいいと思うんですよ。あのフラグ立てんのやめよう。屋根浮かんです。ジャークマン、リーダー何ポンド？30、へい。はい、じゃあそれでは早速朝が。夜が明けました。明けてない、まだ。あ、明けそうや。夜明けです。はい、ってことで。今日何狙い？桜マスです。出た。初めてや。ここはどこ？北海道です。九州じゃないよね。雪山です。雪山です。いや、すげえとこ来た。はい、え、まさっち桜マスか？自分それなりに経験あるんですけど、この時期のなんか海桜はないんですよ。僕は丸切りの。うん、ズームのど素人なんで、でもすごい引くと思いますとか言って。じゃあやりましょうか。エモい空向かって投げますか、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。美しい夜明けだ。ミノーですか？ミノーです。自分もブローインでジャーキングで。ブローインのジャーキングです。あ、一緒。忖度です。なんか前にジャークマンのジャーキングの動画を見たときに、うん、結構なんかゆっくりめにしゃくってたような気がするんだけど、どんなあたりなんですかね。
今一瞬僕は海藻に突っ込んだ瞬間にピッとおあ意外と海藻がありますか。ちょっとドキッとするそこえ浜さんはじゃあ北海道の釣り初めてですか。はい初めて初めて、北海道自体がだって2回目やもん。25年前に、うん、スノボーにニセコに来たんです。あスノボーで来てスノボードで、まさかでも北海道で釣りできると思ってなかった。浜さんとどこかで釣りすることあっても北海道っていうのは想像してなかったですね。ありがとうございます。いえいえこちらこそあなんか上向こう跳ねた。え跳ねました、ね、おいやーなかなか綺麗な夜明けですね。跳ねた。あえあえあ向こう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 左左桜マスねちょっと遠かったですね。なしかよ。えフォルテン30フォルテン30。じゃあ俺もタングステンのジグに変えちゃう。ジグに針をつけてない失敗。何もしとんじゃこの試合に。何も変化しない方がいい。うん。ただ巻きリフトアンドホールとかしない方がいいんだ。どっちがいいの。スイミングでね。あの桜マスは何を食べてんの。あ何でも。ああ来た当たっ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 た引っかからなかった引っかかんなかった。貼り付けてるんですよ。貼り付けんと投げたらかかりまへんがな。ちょっと待っておくな。当たりどんなんですか。あのゴンとかじゃん。まあ、ゴって感じ。ゴッコッコッコッって。追い食い系だね。追い食い系。えもうそれ追い食いしてかかんなかったらもう食わない。え本当？うお。あめっちゃ飛ぶめっちゃ飛ぶめっちゃ飛ぶ。ほらめっちゃ飛ぶ。アホみたいに飛びすぎて何本巻いていいのかわからんなこれ。いいなあマサチさん当たりがあるなんて素敵じゃあありませんか。謎のテンション。なんつったって初獲物ですからね。初のご対面ですからね。いやねだから分かんないからワクワクしますよ。ほらほらやってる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 。ほらほらほら。もしもし。あ何匹こる何匹こるあれ。あ早く早く早く投げて早く投げて早く投げて。なんか雰囲気がある雰囲気が、うん。早く釣りたい。早く釣って楽になりたい。別に苦しまされてるわけじゃないけど楽しみなさいよ。当たった当たった当たった。あ来た。抜けた。でもなんかちっちゃかった。ホッケ？クンクンクンぐらいの当たりだったから。一瞬乗ってたもんね。一瞬乗りましたね。曲がったもん、ね。うん。ダメマスだと思う多分。勝手な経験値ゼロの。経験値ゼロの想像これはめます。すごい人カメラ振れないんですけど20人ぐらい全部で見える範囲でもう僕らの10メーター右も左も人がいるってぐらい。あっ来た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 。あオンライン、ま、もう巻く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 まさち巻く来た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 。やばやば上から50センチでした。これ桜マスっぽくない？海藻に刺さってる海藻で。ちょっと上でいた方がいいんじゃん。上でコントロールした方がいいんじゃん。ドラグはここから弱くするとか。もうこのままじゃあ浜さんのに回します。おお桜外れんなよ。すげえ暴れてる。ここが怖いな。なんかな持ってきます。見えないんだ。あれよし浮かせます。やったはい。うわー桜マス初めて。桜マス釣っちゃったよ。始めましたやばい。なんか周り人だらけだから大声が出せない。よっしゃーって言えない。第1号。めっちゃ嬉しい。まさっきそのジグ貸してくんない。取れてるんでございます。あ、取れてる。でかくない？でかい。かっ
こいいよ、かっこいい。入ってきたばっかりの魚ですね、これね。いた、いた、いたか。太鼓、太鼓。やばい、気持ちよかった。ゴッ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 。抑え込んだ。ルアーは？ホルテン 30g です。なんかタングステンじゃ沈むのかなと思って鉛にしたら、ちょっとちっちゃい当たりもあったりで、ね。まあ、マジか。うん、たまんねえ。いやー、かっこいい。たまんねえ。いやー、かっこいいですねー。かっこいい。あざーす。いっちゃいます。はい、あー、幸せ。幸せ、幸せでございましょう。なんか紅茶とか飲みたい気分ですさあ、間もなく日の出ですね。すごいよ、この日の出もね。いやー、これはちょっと美しい。今年一番、ほぼ確定の。使ってみます。いいか、この日の出、写真を撮りたい症候群に駆られる日の出の写真撮りたい人と紅茶飲みたい人ですこの幸福感最高。頑張ってきたからあった。徹夜で、徹夜ハイもあって、あ、なんかジグが一番気持ちよくスイングっていうか、スイングしてる感じを味わってたら、ホルテンはあのこういうね、サクラマス用っていうよりはどっちかというとバーチカル意識してる方なんで、めちゃくちゃ動くんですよ。だからで軸が立っちゃうから、こうゆっくりめにして、うん、でちょっと沈むと多分軸も少し横になるかなってことを考えて引いてたら食いましたね。さすが、何もいらんことしちゃうと巻くだけせえって言ってもらう。うんうん、ジャークマンのくせに、ジャークマンのくせにクセにとか言うてるわ、出てきた太陽、あったかくなるよ。気温何度ぐらいだったんだろう。4度。朝そうですね、4度ぐらい。4度で磯で場所取り兼夜明け待ちで、まあまあ寒いですよね。何時ぐらいになると極端に当たりがなくなるの？6時半。あと1時間半。早っ。今5時で6時半ぐらいから当たりが減る。もう携帯が鱗だらけ。これは桜デコですよ、携帯が。桜マス釣り人あるあるでしょう、この携帯が鱗だらけになっちゃう。しかも完璧に張り付くの。そんなことしてる場合じゃない。なんか何もしないっていうのが辛いな。なんか沈めたくなったり、うん、ジャークマンさ、今20、30人いるじゃない、全員連れて帰る感じ。それはない。あ、ゼロの人は結構半分ぐらいはゼロかも。半分以上ゼロだ。うわ、結構そんな簡単な釣りじゃないんだね。今の時もかってもそうでしょ。うん、自分だけだと思います。まああっちの向こうの方とか遠い方は分かんないけど、分かんないけど、この近いとこはまだ1時間半あるから。浜さんのさ、ノーザンライツじゃないですか。なんで持ってるんですか。宇津木社長が無理やり持ってけっ て言っていや荷物になるから嫌だっつっていやぜひ持っていってくださいっつって。バッチリですよね。まあそれこれ用ですもんね、うん、ハイローラーも合ってますけどハイローラーバッチリじゃない。まあ多分よりジグに特化して。なんか鳥がやたら元気になってきたよ。まだこのヒップを抑え込むような明確なバイトが一度もない。俺何をやってんのかがよく分かってない。投げて巻いてます。てかもうあそこなんかすごいもんね。多分あれ絶対ベイトおるよね、ジャークマンね。出てるもんね、あのカモメの下なんかちょっともじってるもんね。あー、日差しがあったかい、うん、このなんか冬の凍りついたような空気が溶けていく瞬間いいですよ ね、うん、ね。鳥が盛んに左でベイト追っかけてますね。ね、桜がやっぱ突き上げてるんですかね。結局遠いんですね、魚。だからジグとか、いいだけどあの引きたいじゃないですか。だからジグミノが。そういうことや。ジグミノってシーバスは昔結構あったじゃないですか。うん、あった。もなんか全然なく、誰も使わない時代になっちゃいましたね。サージャーとかあったよね。サージャーとか、うん、なんか全然最近主流じゃないですよね。主流じゃないね。あんな釣れたのに。やってるやってるやってる、うん、やってるやってる、正面やってる。あ、やった。おお。間に合うか。間に合うんか。
いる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 。右行ったか、右行ったか、ちょっと右行った。右に行ってますよ。まあドンピシャか。ドンピシャドンピシャ。あ、左行った。当たんない。マジで当たんない。ハマさん弱気難度が早すぎる。いやだってこのプライムタイムに何にもないもんね。今多分視聴者の人こんな絶好の状況で始まったばかり。こいつ何言うとんねんみたいな話か。始まったばかりで。ああ向こうにもおる。すごいよ、めちゃめちゃ文字ってあるもんね。こんないるんだね、桜松って、ね、ジグのただ巻きでホッケ釣れたりウミヤメは釣れたりはせえへんかします。ホッケがそんな上で食うのが驚きです ね。なんかボトム取った時に食うのかと思ってた。ホッケなんかそこのイメージやけど、ホッケだけだ入れ食いですとか言う人いるじゃないですか。いるいるいる。あ、マジか。ナブラニなんだ。ホッケも釣ってみたい。釣ったことない、新鮮なやつも。先週も熊本でしんどい釣りしてきたのに今週はちょっと癒されるかなと思ったのに、だいたい癒されるような釣りじゃないよね、この桜マス狙いで。そうですね。こんだけ人いて半分がゼロで帰るならそういうことやね。っていうか今日見たくてまさきだけなのに、ね、ため込み、いや当たった、しまった、当たった、わかんない。あ、でもだいぶ遠いから地面じゃないよね。でもドーンってきたよ。浜さん、桜です。思わずに竿がビヨヨンってなったな今。ファーストバイト、明確のファーストバイト。しかもめっちゃ油断してたバイトですよ、はい、めっちゃ油断してた。合わせちゃいますよね、あんだけ入ったら合わせてまう。巻き半分ぐらい当たった。あ、自分も当たりました。いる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 。もうちょっとじゃあドラム4つとかあれぐらい。飛んだ、あれそう接走がない。すげえ、50メーターぐらい先。だ、当たったラインだ。うんうん。おお、やってる。隣の人やってる。立てば立てば。いるじゃんいるじゃん。いいサイズ。うんうん。思わず見とれてしまう。気配が消えたかなと思っても突然どっかでポコポコと出るね。うん。イワシかなんか追ってんですかね。ね、なんかそんな感じ。さっきほんま突き上げられてビヨヨンって。うん。そのカモメが取ったのは結構大きかったですか、うん、でかかったでかかった、しっかりしてた、20センチ超えるぐらいの。ああ、そう。さっき後ろの方に何でか知らんけどそれぐらいのイワシが2、3上がってた、置いてあったんですよ。落ちてんのか、全然陸の上の方だったんですけど、ね、鳥が落としたのか。なるほど。お、ああ、ティップが今の違和感、それか、なんだろうと思ってたら、ちょっとナノジョイントなのに、ナノジョイントなのにダジャレですか。久々ですよ。朝緩いなと思ってたんですよ。なんか地合いにつきこれを入れ直す余裕もなかったです。うん、なんかジグじゃないのかな。隣の人がプラグで取ってたんで、ジグミノーか、ミノーか、ジャークマンも密かにミノーに変えてるからね。ミノータイムなのかね。マサチもまたジグ、ジグです。ポルテン 30g に。30? 釣れたやつ？釣れたやつに。結果それで釣れたらまた今日の神ルアーやね。そうですね。俺もミノーに変えてみようかな。ジャークマンに借りたこのジグをちょっと一旦休憩させてあげて。全体で2本って感じですね。そうですね。なかなか渋い。でも右の磯でもジャーキングしてる人がいるから、うん、やっぱりジャークマンの釣りが浸透してるんだな。うんうん。一枚脱いでも暑い。うん、暑い。でもライジャケの着用率 100% すごいですね。すごい、ほんまやね、そう考えてもね。遠くに行くと低いですよね、うん、まだまだ。お、食ってる、やった。お、すげえ。右の人がヒット。いるんや。いるんだね。いやー、なんだー。当たった。ほら、受かった。来た。どうぞ。乗った。さくらちゃん。やった。ドキドキなんですけど。俺ここからもよう動かんねんけど。魚でしょ。魚。ちっちゃいけど。スースー寄ってくるもんね。桜。うん、うん。あ、外れた。取った。やった。
やったやったうわぁ、さくらます。1時間ぐらい、1時間半ぐらい経ちましたかね、うん、1本目から人生初さくら咲きました。おめでとうございます。いやいやいや、なるみちゃん、イエーイやったやったマジか、かっこいい顔してんな。すげえ、2人ともするなんて、な長年しがないプロやってますから2人ともね、浜さんね、しわしわやってしわしわ、ね、やらせていただいて、細細とやらせていただいて、すいません末席でねもう隅っこの方でそれでかと思って。ありがとう、ジャークマン。いやー、ジャークマン、ありがとう。やっぱ地組みの音がスプーンなんだよな、なんか。今ね、前当たりがコツコツってきて、あーって言ったら、ゴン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 ってきた。いやー、こんな一瞬終わったと思いきや、いきなりバタバタっとね、地合いが来て、まあ、それがだんだんしょぼくなって、8時ぐらいに終わっちゃうんだろうね。あ、眠くて画角入ってたらいいなあそこは大丈夫なんだ。ダメだね、これもうプロじゃん。寝てても取り逃さない私はみたいな感じでしょ。いや、でも動画成立だね。やったね、ありがとうございますね、よかったですね。まあ、ジャークマンの指導のおかげで、はい、もうジャークマン T シャツだからご当地の人続々 T シャツになってとはいえ寒いはずなので、まあ釣りしてるね、フルキャストだから。あー、よかったありがとうございます。なんか紅茶飲みたい気分になりませんか、はい、こうねえねえ、ノーザンライツってもう発売してますよね。してます、トラリオ。そうそうでしょ、あの左の人、ノーザン。ノーザン、おお、すげえ仕込んだかのような。隣にユーザーがいるってすごいな。いいね、魚が釣れるってなんて素敵なんでしょうか。いや、俺も2本目釣りたいライジャケ、ライジャケ警察が来ちゃいますよ、コメント欄に忘れること大変よっぽど舞い上がってる。舞い上がってる。まあそれぐらい初物って嬉しい。そういうことやな。でも雪山見ながら汗かくってなかなかないよね。うん。俺は経験があんまりないわな。ですね。もうホッキ貝のバター炒めとビールが飲みたいんですけど、なんかこの辺にないですか、そういうとこは。オーダー通りました。オーダー。オーダー。と味噌ラーメンとジンギスカン。全部イベントやってます。でも気持ちいいね、トトトトトトって入った瞬間ねでも僕は聞き逃さなかったですよ、一回ホッケいやだってってだってジャングマンがえ、さくら、え、じゃないって、何何って言うからホッケって言ってもらうやん何言うて引いてるわ、引いてるわおもろすぎるでも本当にここ 1,2,3,4 じゃないですか、うん、場所ですね、場所大事、徹夜大事、徹夜大事、マジで寝たら負けの世界だ、船からやる文化もあるんだね。結構シーズン初期はみんな船からじゃないですね、ね、なんかそんな感じやんね、はい、ブルーブルー勢もまず達郎が釣るんですよ、桜松の。おー、そうやそうや、タツ釣ってたな、そういやでそこから始まるんですよ、こうで、その後北海道のテスターが釣って、え、タツあれどこで釣ってんの。多分函館だったり、 あと青森の船宿だったり、北海道の人が釣って青森の人が釣ってって感じで、でも関東までは降りてこないですよ、桜先生は。もう一本釣りたくなってきた、うん、欲が出るね。あー、でも滑り込むセーフで釣れてよかったよかったですね寝てもうた、起きたそっか、イヤホンで聞こえるんだボソッと言ったのにこっそり写真撮ったら思ったのに、ね、でもちゃんと水平維持しててすごい、ね、すごいよね、この方がね、水平維持睡眠、超絶な技を身につけて身につけたね。はい、じゃあ
とりあえず8時、3時間半、うん、で1本ずつってことで1本ずつ、初桜、ね、やりましたね、やったぜ、やった移動、うん、南に北に移動しながら、はい、次の場所を探していこうということで、はい、したいと思います。ランランしながら、ヤグマありがとうございます。はい、はい、引き続きよろしくお願いします。釣り好きっていいですね、すごいですね初言もせずメバルいっぱい、すげえメバルだらけ。はい、移動してきました。ここからちょっとカメラは私だけなくて、なるみちゃんも釣りです。はい、本日ラストゲームです。はい、出していただいてありがとうございますもうね、なんか釣らないといけない雰囲気になってきましたねみんな釣りましたもんね、ジャズマも、はい、うん、どうですか、初めての北海道。いや、めっちゃ気持ちいいです。最高、なんか空気も美味しいし、天気も良くて、うん、良かったですね。うん、撮影もね、ほどほどにね、頑張りました、朝朝頑張ったからね、気を失いそうになりましたいや、失いながらねすごいのを2本ぐらい釣ってもらって、うん、もういいですよ、私あとずっと撮ってますよって言ってほしい頑張りますトブネ、ジャークマンジ組のトブネ、なんて、うん、なんて名前？わかんないです。で、聞いとかないと今名前つけよ、名前、ジャーク縦と横どっちがいいんだ？インスタだから縦。はい、ちょっと私離れたところで、そのなんか溜まりそうなイメージ勝手に抱いて左に来ました。モルテン 30g のただ巻きで、いやー、なんて山なんだろう、すごいねこの景色、圧巻だね、さすがだ、遠すぎて撮影できない。ジャックマンヒット中です。はい、これがありがとうございます、いいんじゃないでしょうか。入った入った、すげー、おお、サクラマスだ、ちょっと大きい、フリット 125S、 めちゃくちゃゆっくり引ける新編なんで、まあ、自分にのはないけど、こいつでね、まあ、結構サクラマスの超過も効くんで、 90S か125だけど、今飛距離が出る125めちゃくちゃ飛ぶんで、これぐらいゆっくり巻いて、水深 1m ぐらいとかテロテロ引けるのがチャンスあればやってくるはず。あっ、食った、魚、やった、しっかり、ほっけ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 、危ない危ない危ない、ほっけちゃーんてか今何気にここに落ちそうになってなかった、ジャンプした、ジャンプした、笑われてる笑われてる、ホッケだっていいじゃんね、めっちゃいいじゃないですか、嬉しい、うまそうだよ、うまそう、やったー。北海道の人はね笑うんだけど、はい、関東とかさ、に関西の人からしたら、ホッケ最高じゃん、最高、うまいしさ、え、持って帰れますか？全然持って帰ろうよ、うん、じゃあ、あと5頭して移動しよう、あっち、そっち、車あっちだしね、とりあえずね、北海道初フィッシュだからね、おめでとうございます、ホッケで、まあ、ホッケに始まり、ホッケに終わるんだよ、きっと北海道のことよく知らないけど、多分ホッケだーっつって笑うってことは、それぐらいいっぱい釣れるからじゃん、ということは、まずホッケから始まるわけですよ。てか、そうだ、俺、針を変えてる最中だったんだ、どこ行った、あーっと、これか、ああ残念、なんかね、後ろから追いついてプイって反転しようとするんだよね、その時に針が滑ってかかんなかったりしたら、そんな感じになっちゃったりすると、缶釣りでさ、後ろから来てパクって食ってプイって横向くじゃん、あのバイトだと思うんだよな、うん、
そうで追いついてきて食うからスピード出してバーンっていう感じじゃないから当たりが小さいよね。そうそう、俺はホッ、そうだ、ホッケを釣らなきゃいけないんだよ。ここで締めたホッケが最後の力で逃げ込んでしまった。来た来た、釣れた。このジャックマンの地組みのはなんて名前？キュージェイム。キュージェイム。キューはあの9センチのキューで、JM は地組みの。なるほど、キュージェイムね。すげえいい動き。フォールが素晴らしいね。はい。はい。ご飯。何食べるんですか？セイコマートのカツ丼でしょ。カツ丼。カツ丼だって。セイコマの。ウニイクラ丼ではない。惜しかったね。バイトまでは取ったね。3時半。よう起きた。結構ナイスサイズじゃないですか。そう、ナイスサイズなんですよ。ホッケでそのサイズは結構いいですよ。やったーとか言って先生上手。ああ、本当だ。これで居酒屋に出てくるやつになった。ホッケになる。最高。完璧。できた。プリプリ。はい、じゃあポイント入りました。あ、165で。200m ぐらい先。いや、うわ、すげえ。今サクラマス飛んでる。あれはちょっと遠いな。でかい、でかいのが浜さんの前でも跳ねてるっぽい。まあ手前だいぶ浅いな。魚かかった時に他に針がいっぱいあるルアーだとモニ取られちゃうから、ジグで手前を捨てて一番飛ぶホルテン40で。ジグで、おお、大きい、大きい。3キロぐらい、これも。さすが、ジャークマン、ジャークせず。ジャークマンが頼まれて。いやいや。おお、かっこいい。かっこいい、あれ。絵になるな。これが、北海道のジャークマン。はい、でも今回はでも本当に、こんなうまくいくことないですよ。本当に日頃苦戦しますから。あ、そうなんだ。はい、今回、本当にいい感じで。行くとこ行くとこで魚当たってるんで、はい、それは本当神がかってる感じで今回は。いやいや、ジャックマンのおかげですよ。でもジャックマンのおかげですよ。なんで跳ねるの、サクラマスは。それがわからないですね。なんか諸説あってですね、うん、このシーライスってつくじゃないですか、寄生虫。これを落とすために跳ねるとも言われてますし、あとはその川に遡上するにあたって鱗が硬くなるんですよ、剥がれたら、今これもうフレッシュなんで、もうちょっとこう指を出てきて、なるほどね。うわ、かっこいい。はい、ありがとうございます。食いたがり浜さん、はい、すぐ。ああ、跳ねて、飛んでる飛んでる。絶対届かないけど、食ったよ食ったよ。届かないのとは別の魚、別の魚が食った。オンラインミーティングに出なきゃいけない2分前に。しかも岩の裏どうすんだこれ。岩の裏に行っちゃったよ。右に出ろ、よしよしよし、右に出ろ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 。よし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 。うぅうい、サクラマスです、サクラマス。うぅ、イエーイ、さっき釣れた。わー、綺麗。やった。玉網使わないで綺麗なまま撮りたい。 A サイズやん、マサッチ。あ、ですかね。いやいや、全然いいでしょ。あ、いや、太い太い。やった、ありがとうございます。やった、ありがとう。これを外すのはどうするの。10時からオンラインミーティングで3分前なので、ちょっとだけ。会議が今日ありまして、私北海道の予定を優先してしまったので。おはようございます。
します。お願いします。聞こえてます。今、ちょっと場所が分かんないや。北海道の日本海側にいる。うん、今ちょうどね、会議の5分前に、じゃああと3投だけしてこのミーティングの準備しようと思ったら、サクラマスがヒットして3本目取ったとこです。浜さんヒット、私社内会議中はい、まだ帰り真っ盛りなんですけど、魚が増えて今 1,2,3,4 本も入ってるんですよ。これも釣りに戻ります。